追い込んでる分相手が前に来ますんで、うん、その力を利用してっていう感じの上手投げでしたね。今場所あの立ち合いちょっと待ったかと思って中途半端な立ち合いになったり、はい、打っちゃって先に足が出てしまったりというです、ね、そうですね、もったいない相撲があったんですが、はい、これで2勝3敗としました西の竜。栃神山は1勝4敗東の15枚目で負け越しです。巡業でも栃神山一生懸命稽古をしていましたが結果には結びつきませんでした。さあ土俵に大の里、東方名栃木県桜市出身双子山部屋、二所ノ関部屋、新潟の海洋高校から日本体育大学、今場所幕下10枚目格付け出し、最初の相撲で大学の先輩石崎に敗れましたがその後は3連勝。土俵下では師匠の稀勢の里二所ノ関親方が見つめます。初めて師匠の前で相撲を取る相撲が勝ち越しをかける相撲、生ためも力をつけてきました。双子山部屋押し相撲、学年で言いますと1年大の里の方が先輩になりますが、生ためは高校相撲からこの大相撲の世界に飛び込んできました。立ち合い吉次郎が合わせます。踏み込んだ大の里、はたいた、長田落ちません。今度は圧力で押し出し、自分も倒れ込みましたが先に長田が出て物言いがつきました。軍配は大の里に吉次郎を上げています。土俵際最後逆転の突き落とし、生ためも土俵の外で大の里も倒れ込んでいきました。山下さんはどう見ました？そうですね、まあ、生ためのかかとを出かけたんですけど、はい、まあ、ついてはなかったんですけど、どうですかね、お互い飛んでますからね、ちょっと難しいですね。いやでも今あの際どい質問になりましたが、生田目も力をつけてますね。そうですね、かなり思い切りのいい質問だと思います。はい、さあ協議が終わりました。勝った方が勝ち越しという一番。ただいまの協議について説明をいたします。行司軍配は西方力士を挙げてあげましたが、両者飛び出すのは同時ではないかと物言いがつき協議をした結果、東方力士の体が先に押し通り、行司軍配通り西方の勝ちといたします。軍配通り大の里の勝ち、勝ち越しです。ちょっと口元が動きました大の里。今日5番目の相撲で勝ち越し、師匠の前で勝ち越しを決めました大の里の勝ち。師匠の前ですから少し硬くなる部分も、そうですね、あると思います。内容はどうだったでしょうか。まあ生ための方が攻めてはいたんですけど、はい、まあ、大の里が崩れなかったですね。あ、最後は倒れていきましたが崩れてないんですね、これ。はい、うん、体をぶつけながら圧力をかけていきました。どうですか、この後、この後への期待というのは大野さん。まあ、体も大きいですし、はい、もっとスケールのでかい相撲を取ってほしいですね。そうですね、はい、物言いがつく相撲での勝ち。